ちょっと暗いんですけど、ここですね。このお部屋、エレベーターがここにありまして、で、ここにこう来ると。ちょっと広めの部屋ですよね。で、入ると、正面がこれが、リビングになるんですが、これクローゼット、ドンとこう扉開けて、これクローゼットですね。ちょっとかけちゃってるんですけど、ハンガーが2色の9本入れてくれてて、下が金庫ですね。さらにその下が浴衣が入ってます。これはサイズ違いの浴衣だと思います。それからリビング、カウチみたいなのがあって、ソファーがあって、テレビ、あとはちょっと扇形に近いテーブルとソファー、それからこちらがミニバーですね。ミニバーはお茶とあと一杯のコーヒーがついてます。あとこれは冷蔵庫です。あ、いろいろと有料のビールだとかミネラルウォーター、コーラ、ジュース類があって、値段はここには書いてない。あ、ここに書いてあるな。ビール中瓶で800円。ミネラルウォーターが220円。なるほど。寝室、ちょっと少し暖をつけて、小上がりになって畳をの上に、マットを敷いて、ベッドにしてますね。外はどうだろう、駐車場。このホテルの駐車場かどうかちょっと、多分そうなんでしょうね。この辺りいろんなホテルありますから。で、あとまた入り口戻りまして、こちらがおトイレ、ライトはセンサー式になってます。まあ広い、普通に使いやすいトイレですね。それからこちらが、ワンボールの洗面に、それからあちらに、洗い場があって、その奥に浴槽、24時間温泉入れるということで、半露天の、部屋にお風呂がついてます。温泉の効能もなんかいろいろ書いてあるんですよね。入浴心得。書いてあって。ただやっぱり例によってそのタオル掛けがないですね。ここに、これ掛けられるのかどうかわかんないんだけど、一応ここにありますけど、ここに掛けちゃうと下にね、タオルついちゃうし、バスタオル。本当は、やっぱりタオル掛け欲しい感じしますよね。この後ろの壁のところに作れんじゃないかなって感じするんですけど。あとアメニティは普通に歯ブラシだとかタオル、綿棒、コットンなんかを入れてくれます。
で、この流しがちょっと面白いというか、ちょっと注意しなきゃいけなくて、この普通の流しに見えるんですが、ここに隙間があって、ここから水が意外に外にこぼれると。で、こちらから出てきて床にこぼれるみたいな、そういう、なぜここに隙間作ったのかちょっとわかんないんですけど、隙間がずっとあるんですね。まあ、全体的には使いやすい、部屋です。ちょっとやっぱり暗いかなっていう感じしますけど。